はい、おはようございます。カリフォルニア2日目ということで、まあ、今日から学会ですと。で、ここに学会のポスターもしっかりありますけど、まあ、今朝の7時15分くらいなんですけど、まあ、あと15分で一応学会 の朝食の時間なので、それに合わせて降りていきますと。で、なんだろう、学会の服装としてはこんな感じでいいの？なんかあんま、正直あんま学会に出たことないんで、ちょっとわかんないんですけど、まあ、カジュアルしすぎず、ビジネスカジュアルくらいでいこうかなと思います。で、こんな感じで、ネームタグにゲットしました。はい。で、まあ、スケジュールとしては、まず朝食会があって、で、オリエンテーションで、があって、で、その後、パネル？なんかプレゼンテーション、いろんな人のプレゼンが、あって、で朝、その後に6時くらいからポスターセッションということで、僕もポスターを持って違う会場に行って、そこでポスターを、貼って、なんだろう、発表するっていうか、見せるっていう感じなんです。イメージとしては、ボードが大きな部屋にいっぱいあって、みんながそれぞれ自分のポスター貼って、で他の研究者たちが、歩き回って、でいろんな質問とか して回るみたいな感じのイメージです。はい。で、正直、学会の様子をどれくらい取れるかちょっと分かんないんですが、できるだけ人に迷惑にならない程度に学会の様子とかも取れればなと思っております。はい、ということで頑張っていきます。はい、ということで、学会1日目が終わりましたよ。ということで、結構いろいろあった1日ですね、やっぱり。まず1日のスケジュールとしては、朝 の朝ごはんをみんなで食べて、でその後からはいろんな人 の、この学会ではポスターを発表するか、それかそのなんか実際にプレゼンテーション、パワポみたいなのを用意して発表するかで、厳密にはそのパワポをプレゼンするっていうのがちょっとランクとしては高いんですね。その論文自体がその学会にアクセプトされるっていうので、ちょっとだからなんだろう、レベルの高い、論文を書いた人が、パワポでプレゼンする権利を得るっていう感じで、で、僕みたいにペイペイ、他の人に失礼そうじゃない人はポスター、こういうなんか A0 用紙のポスターを1時間半くらい大きい部屋でプレゼンするという感じです。で、そうで、僕はその今回このポスターをプレゼンするために来ました。はい。で、そうですね、本当に、そもそも僕が結構工学畑のところもあって、論文の話では結構あれだな、統計学的な論文が多かったかなっていう印象ではあります。だけど、AI とかを使った論文とかも結構あって、そういうその人のプレゼントとかも見たりして、めちゃくちゃ興味深かったんですけど、だけど、そうですね、理解度で言ったら10% か 20% くらいですかね分かったのは。やっぱみんなもう本当に PhD とかポスドクの人とかばっかりなんで、全然なんか理解できたか、 100% 理解できましたかってそんなことは絶対ないですけど、だけど本当にいい勉強になりました。だから、そうですね、大規模言語モデルの応用の話とか、あと、テキストの特徴量の抽出の話とか、あとはそう AI の話とかの、プレゼンテーションを僕は中心に見てたんですけど、面白かったです。はい。で、この学会は、結構いろんな有名な
あの学者の方とかもいて、例えばまあ日本人でいうとあの今井康介教授っていうのがまあハーバードにいるんですけど、あの、まあ、その方と結構話す機会があって、あの本当にいろんな話ができて、僕 の, あの何今運営してる国会力の話もちょっとして、頑張ってるじゃんみたいなことを 言っていただいて、本当に、まあ、光栄でしたね。で、まあ、他にもなんか日本人の方何人かいて、あの僕がポスターをプレゼンしてる時に、まあ、結構興味持って来てくれて、あちなみにあの僕のだから今回の論文っていうのはその国会力、見えた国会力の、ちょっと国会読のなんかあの国会読でも見えるあのデータのなんだろう、まあ、どうやったら、議会の発言からなんだろう議員の思想を定量評価できるかっていう感じの論文で、それだからまあ大規模言語モデルとか使ってやりましたよっていう論文なんですけど、まあそれを結構なんか興味持ってもらっていろんな方に、で何まあ、学部生だっていうことを話したら、もう、みたいな。めちゃすげえじゃんってことを言っていただいて、うん、本当になんか、いい一日でした。はい。うん、なんか、つって、PhD じゃないの君みたいな。そう、だから、それ結構めちゃいい経験になったし、なんかいろんなアドバイスとか、君、PhD 行くのみたいな。わかんないです、みたいなこともちょっと話して、うん、なんか、すごくいい一日でしたね。で、まあ、今日のだからポスターセッションは僕はこれで終わりで、明日はあの僕はプレゼンしないので、まあ、いろんな人のいろんな研究を回れる機会なので、あの明日はそれをちょっと楽しみにしたいと思います。はい、ただ一つはあの学会であれなんですね、あのこの学会はあの朝ごはんと昼ごはんが出るんですけど、あの夜ごはん出ないんです。だから結構あのなんか夜ご飯を一緒に食べに行く相手を探すみたいなちょっとが結構大事だっていうのを僕はあんま知らなくて、初めての学会だっていうので、結局昼ご飯ってか夜ご飯一緒に食べに行く相手がいなくて今部屋に戻ってきちゃってるんですけど、そうで普段コミュ障じゃないんですけど、ちょっとなんかあのちょっと一緒に夜ご飯食べに行きませんかって聞くのもちょっと恥ずかしくなっちゃってそうだからちょっと Uber Eats でしのごうかなとちょっと悲しい、あの本当にあれですね、あの学会であのちょっとうまいことあの何夜ご飯の約束を取り付けられなかった人はこうなっちゃうので、明日はちょっと気をつけてなんとか誰かとあの夜ご飯行きたいなって思ってます。はい、そうで、あと今回の学会はだからあの、まあ、結構僕はあの何大学院の話とかもちょっと聞きに来たっていうのもあって、こういうなんかビジネスカード正直俺の名前が持ってもそんなそう、このこういうなんかビジネスカードを僕は今回用意してて、だからポスターの話を聞きに来てくれた人も結構ばらまいてたんですけど、そうあのそうだから学部生なんですけど、もしなんかあの何大学院に何かいい話があったら、結構大学院に進学する上で、まあ、特にアメリカで進学する上でそこの教授とパイプがあるっていうのも結構大事なので、で今回だから結構有名な一流の、まあ、学会に来てるので、まあ、結構 MIT とかハーバードとかもう本当にまあアメリカのトップ大学の、まあ、教授とかが来てたりして、それで「あ君あの何学部生なの?」みたいな、結構なんかよくしてくださる。教授もいたりして、そういう方にまあこういうのを渡しておいて、あの後々まあお礼のメールとかも書こうと思いますけど、はい、ポームス、ポリティカルメソドロジーコンフェレンス2日目ということで、今日はまあこんな感じであのちょっと昨日よりは崩した感じでいこうかなと思ってます。はい、もう昨日の感じ見てるとなんか正直Tシャツ姿の人とかもいたし、だからまあ襟ついてる方がいいんじゃないかなって思って、はい、今日はまあちょっと崩してあの、はい、あの朝のポロシャツ違うワイシャツと、あとこのなんかズボン、はい、上下ユニクロでいきたいと思います、はい、まあ、ということで、今日はだから昨日と同じ感じの予定です。はい、だからまあ朝みんなで一緒にあの朝食食べて、で、まあ、みんなそれでプレゼン見て、でポスターセッション、まあ、今日は僕ポスタープレゼンしないですけど、ポスターセッション
があってっていう感じで、はい、Like the whole Khan upstairs with the Buddha, like you wouldn't expect there to be. はい、ということで、まあ、Political Methodology Conference、学会、2日目が終わりました。はい。で、まあ、今日は楽しかった。うん、すごく。で、まあすごく実りがある、一日でもありました。まあ、昨日と同じように。で今日は、まあ、スケジュールは基本的に昨日と同じで、ただまあこう今日は結構何まあ、有名な学者の方とかとちょっと話して連絡先とか交換したり、まあ、名刺渡したりっていうことができたかなと思います。はい。だから例えばプリンストン大学にアーサー・スプーリンっていう、まあ、大規模言語モデルを政治学に応用してる先生がいらっしゃるんですけど、まあ、その方とちょっとお話をしたり、あとはブレンダン・スチュワートっていう同じくプリンストンかな、プリンストン の, 先生で、まあ、その方ともちょっとお話をして、で、まあ、他にも日本人の方とかと知り合いになって、で最終的に学会が終わった後に他の学者さんと飲みに行ったりっていうことがあって、最終的にホテルにプールがあるんですけど、まあ、そこのプールの近くのテーブルで、まあ、雑談してっていう、なんかすごく、まあ、実りがある。で何ずっと学会のことだけじゃなくって学会のそういうのも実りのある人でした。はい。だからそう、それこそいろんな人と、まあ、研究以外の話、例えば、まあ、私生活の話とか、まあ、俺が例えば学部生だっていうことで、なんか、なんだろう、まあ、恋愛の話とか、とか、うん、本当に結構踏み込んだ話とかも結構できて、よかったです。はい。で、まあ、明日は、何？昼まで一応学会があって、で、昼、まあ、チェックアウトが朝の11時とかなんで、まあ、昼まで学会がありで、そう、そう、でその後は、まあ、夜の9時にサンタアナからの飛行機に乗るので、まあ、それまでちょっと時間がありますけど、まあ、適当に、まあ、学者の方とかと話して時間を潰してという感じにしようかなと思います。はい、はい、ということでおはようございます。学会最終日です。はい、今日はだからまあ12時まで学会で、そこでもう終わりということで、まあこんな感じで作ったポスターも捨てちゃいましたけど、はい、まあ最後になんだろうな、まあしっかり悔いのないように今夜もちょっとまた話して、でスケジュールとしてはまあ朝ごはん食べてこれからで、またプレゼンテーションちょっと聞いて、で12時で終わって、で僕自身のスケジュールとしては夜の9時にサンタアナからの飛行機が出るので、まあそれまでにちょっと時間があるので、なんかお昼ご飯一緒に行く人をちょっと探そうかなと思います。はい、なのでまたちょっとコミュ障を発揮しないように、今日もちょっと積極的にいろんな人に話しかけて、もし飛行機の時間がちょっと遅いよっていう人がいたら、まあ損失考えてお昼ご飯に行きたいなと思います。はい、はい、ということで、まあ学会終了です。はい、今日はだから一応プレゼンテーションを1個、まあ1個半かな、2個目はあんま聞いてなかった、見て、でまあ他の何研究者の人とご飯、まあを食べに行って、まあ、僕ラーメン食べたんですけど、そうで、その後だからそこで結構なんだろうな、なんだヨーロッパのとある大学 の, アシスタントプロフェッサー、アシスタントプロフェッサー違うか、 PhD 終わってポストドクかやってる方とかに結構、まあ、アドバイスもあったりして、でその後ハーバード大で、まあなんだろう、PhD かをやってる方にもちょっと話を聞いていただいて、結構アドバイスとかもらったりして、まあなんだろうな、アカデミア研究に入る
べきか入るべきじゃないかみたいな話もちょっとして、で他にもまあ人生についていろいろ話を聞いていただいて、本当にまあいろんなアドバイスを得ることができました。はい、いやー、多分まあ僕が今気づいてないだけで、まあこのカンファレンスで多分まあ人生が変わったんだろうなと思います。うん、多分まあこの学会に出た成果とか結果影響っていうのは本当にまああと 2,3 年したらすごい大きく出てくるんじゃないかなと思います。はい、でそうで、これからの僕の予定は、まあ、とりあえずホテルのロビーでちょっともうちょっと時間潰して、で暑い、ちなみに今多分30度後半くらいなんですけど超暑いで、まあホテルのロビーで時間潰して、その後 Uber で飛行場に行ってって感じです。はいはい、ということで、まあ、しばらくホテルのロビーで時間潰してたんですけど、さすがにちょっと小説読んで時間潰すにはちょっと長すぎて、時間待ち時間がまだあと2時間くらい時間潰さないといけないので、ここでさらに空港に行ってももうさらにもうちょっと時間あるし、オンラインチェックインをしたんで、もうほとんど空港に行ったらそのまま、はい、直接ゲートに行けるんで、それもなんかあんま時間が潰れないしということで、まあ正直なんもないんですけど、学会があるところはで今40度でめちゃくちゃ暑いんですけど、まあせっかく来たし、カルコルニアにホテルでねずっと小説読んでるのもいいですけど、正直暇だし、ということでちょっと散策します、してます。はい、だからこうやってまあちょっと時間潰して、まあどっかいい感じの喫茶店があれば入って、まあ、さっきも喫茶店でコーヒー飲んだんですけどね、まあいい感じの喫茶店があれば入って、でまあその後何するかはしょうがないですけど、まあとりあえず散策します。はい、リバーサイドの姉妹都市が仙台って、なんかどうなの、全然違うけど全然似てない姉妹シャードに着きました。はい、飛行機の中で本当にもうなんか何役所浩二さんの、パーフェクトデイズ20分くらい見て、なんか眠すぎて爆睡しちゃいました。本当に一瞬についてドラウジが開いてないっす。30分くらいで開くんで、ちょっと待ちます。朝の5時からバーガーキングに並ぶアメリカ人、すげえ。はい、ということで、ミュンヘンに着きました。
疲れた。ちょっと毎回あれなんですよね、あのヨーロッパから北アメリカに行くときは比較的時差とか楽なんですけど、帰ってくるときがしんどい。マジちょっと帰りはしんどい。だから本当に、まあ、今朝の6時くらいですけど、これからちょっとどんどん時差的にしんどくなってくる感じですかね。うん、だからもともといたカリフォルニアはまだ何深夜前かな。だからまだ大丈夫だけど、多分今日の昼頃くらいからだいぶちょっときつくなってくる感じです。で、まあ、今日はだからこれから一応、まあ、アパートに戻って、まあ、風呂入ってちょっとひげ剃ってで、まあ、歯も磨いてで、まあ、研究室そのまま行くという感じなので、まあ、正直なんかみんなが研究室に来る前になんか俺がついてそうですけど、まあ、とりあえずそんな感じです。今日のスケジュールはだからもう本当に帰ってきてすぐ今までの研究生活に戻るという感じでございます。はい、あーやばい、もう眠い、やばい。正直今日どれくらい仕事になるかわかんないですけど、まあとりあえず帰ってきました、無事に。はい、ということでアパートに帰ってちょっとベッドでちょっと気を失ってしまって、気づいたらもう何3時とかそうだからちょっともうラボに本来だったらね朝から行くようだったっていうつもりではあったんですけど、こんな時間になってしまった。だけど一応これからラボには行って、まあ僕がいない間の進捗とか、あともしかしたらまあ 3D プリントのジョブとかは出しとこうかなっていう感じです。はい。